おはようございます。もっちゃんです。スマッシュです。エリクスです。はい、今日もやっていきましょう。ライズオブキングダムということで、今回はパソコン版ライキンがめっちゃ便利。カッコ、Windows。イェイ。イェーイ。便利なんですね。便利なんですよ。ただ、なんで Windows って強調して言ったかっていうと、MacOS と Windows でだいぶ仕様が違ってるっていう印象があるんですよ。まずそもそもヒデさんとスマッシュは Mac ユーザーなんですよね、これ。はい、僕の方が eMac です。僕の方はあまり eMac ではないのでダウンロードできてません。そうなんですよ。スマッシュが使ってるのは MacBook Air だってたっけ。はい、そうです。で、ヒデさんが使ってるのが MacBook Pro ですよね。プロです、はい、それが聞いたらジョスの方がいいやん。そうやねん、そうやねん、そうやねん。これだけ聞いたら絶対ヒデさんの方がプロやろってなるやん、こっちからしても。なるな。ただ、なんで冒頭あったようにヒデさんダメやったかっていうと、ダメダメ判定されたぞ。ちょっと起動しなかったんですよね、ヒデさんの方は。そうなんですよ。なんでかっていうと、M1 チップが搭載されてるかどうかっていうのが大切みたいです。そうなんですよ。僕が選ばったやつが、多分ね、5年前ぐらいかな。ああ、結構昔っちゃ昔なんですね。最近は気はしてるんですけど、昔っちゃ昔なんですね。で、M1 チップが入ってなかった。入ってないです。かたや、その人の M1 チップが MacBook Air やけど入ってる。入ってます。だから起動することはできるっていう状態なんですけど、Mac と Windows 版も仕様が異なってるんですね。MacOS は iOS 版と同じで、iPhone とか iPad でできることと、なんだ変わりがないんですよ。で、このパソコン版って一番の売りの機能と個人的には思ってるんですけど、動画起動が Windows 版やったらできるんですけど、 Mac はできないんですよ。あ、そう、できるんですか、逆に。そうなんです、できるんです。ちなみにね、3人でやってるチャットで私の座標貼ったんですけど、私のお城今見えてますか。はい、見えてます。はい、見えてます。メインとサブですかね。そうなんですよ。上にあるお城の方がメインで、パソコン版から起動してます。で、下のミニライフって書いてんのが私のサブのアカウントで、 iPad から入ってます。なんですけど、これ同時に操作することができるんですよ。チートや、チート不正行為チートじゃない、そんなありえへん。チートじゃないんですよ、これ。Windows 版やったらこれができちゃう。同じアカウントで一緒に動かせれんの？そうやね、めっちゃ便利じゃない、これって。そんな感じで Windows 版なら動画化が起動できるんですよっていうのが違いの一つで、あともう一個、ヒデさんとのスマッシュはちょっとこれはわからないと思うんですけど、通常自分のキャラ画面を見た時に設定ってあると思うんですよ。設定を押した時に一般とかスタンプとかキャラクター管理とかアカウントとかカスタマーとかあると思うんですけど、あります。設定、あ、ヒデちょ、設定って知らんのちゃう。あ、はい、わかりました。アカウントとかスタンプとかある画面やと思うんですね。はい、あります。ここに Windows 版ならホットキーっていうのがあります。そんなんないです。ないですか。ないです。ホットキー、私はあるんですよ。ホットキーを見るといろんな動作ができるようになってて、例えば A を押すとミッション画面になるとか、いろいろ自分で振り当てることができるんですよ。めっちゃ便利で、マウス操作以外でもできるってことですか。できます。キーボードに短縮を割り当てることができるっていうイメージです。すごいですか、それ。そうなんですよ。で、下の方に行くと舞台を選択、私は割り当ててるので、実際の画面になった時に全部一気に選ぶことができるんですよ。普通ダブルタップしたら全体選んだりできると思うんですけど、それを1ボタンだけでできたりする。だから野蛮人とかがすごい借りやすいんですよ、単純に。
じゃあヒレチョスみたいにどんくさい人でもワンクリックで操作ミスがなくなるってこと？どんくさいきっとなくなるはず。Windows いいな。ライズオブキングダムのために Windows 買っちゃう。みんなスマホゲームのためにスマホ買うのに、ヒレチョスはスマホゲームのために Windows 買っちゃおう。これね、僕ね、サブ持ってないからわからないんですけど、はい、スマホ2つあるじゃないですか。メインとサブで一緒に起動できないですよね。できないんですよ。アカウント一緒やったら無理やな。アカウントが別やったら別にな。俺とヒレチョスのアカウントが2つ別々のスマホでやってるっていう感覚やな。そういうことか。Windows があればそれができると。はい。サブが作れるってことね。まあ、サブが作れるって言ったらちょっとニュアンスが、って感じはするけど、別に別々のアカウントやったら作れるからな。ああ、そうか。同時に別々のアカウントやったら、普通にスマホ2つでできるし、1つのアカウントで、まあ、サブも作って、同時に動かしたんやったら Windows がいるって感じやな。なるほど。Windows か。いくらやろな。いくらやろな。金持ちやな。発想が。発想が金も発想やった。1日1、2回しかログインせえへんゲームに、パソコン買おうとしとるぞ。パソコンだったらもしかしたらこう、今までより起動できるかもしれないですよね。いや、スマホの方が起動するやろ。なんで起動の重いパソコンの方がログイン回数増えんねん。あ、わかった。今ちょっと話変わるかもしれないですけど、いいですか、喋って。はい、お願いします。変わる。いや、どうぞ。変わってください。いや、僕もう一個何かしら端末持ったら開く回数増えるかもしれないですね、それで言うとね。それはほんまにあると思います。あ、あるんや。今全然想像できなかったけど。だってね、単純に私今スマホとタブレットでやってて、で、パソコンでもできるっていうようになって、全然イン率が違うんですよ。サブをね、結構サボってないっていう。あと、オリンピアとかあるじゃないですか。細かい作業を必要とする分ですね。今着てる物資号とかですよね。自分で言うのはめっちゃ尺なんですけど、この3人の中で言うと私多分ダントツにプレイヤースキルがないんですよ。尺なんや。そう。なんかちょっと多分指先の操作が苦手やけど、多分そういう人にとったらパソコン版はやれやすいかなって思います。なるほど、なるほど。ゲーム用パソコンっていうのがあってもいいかもしれないですね。それも思ってるんですけど、まあ、一番ちょっと私が今回のパソコン版が来て思ってしまったっていうのが、 MacOS も Windows と同じ感じで別々に起動できたりとか、ホットキーっていうのができたら最高やなと思って、ちょっと運営さん、もしこの動画を見てたらご検討お願いします。モノモースの動画ですね。モノモースやな。運営にモノモース動画やばいな、やばいな。おい、さらにヒレチョスの M1Mac じゃない、インテル Mac でも使えるようにしてくださいって。あ、本当ですね。それお願いします。お姉さん、何でも一つ言うこと聞きます。ヒレさんが言うこと聞いてくれるらしいです。というわけで、またね。バイバーイ。バイバーイ。